お、なんだよあんた。俺に何か用でもあるのか。おいおい、こいつは驚いた。あんたの気配の殺し方、相当な切れ者だが、普通じゃねえな。幸運だぜ、あんたみたいな人に会えるなんてな。俺はパルテティオ、商人だ。ちょうどここを旅立つところだったのさ。俺はこれからでかいことをやる。そのためには人手が必要でな。あんたみたいな頼りがいのあるやつと旅ができたらって思ってたんだ。一緒に旅してくれるのか？ありがとうさん。改めて、俺はパルテティオ。世界中の貧しい人を救う旅に出る男だ。ようパルテティオ、この土地どうする？どうするったってなんもねえよ親父。だから聞いてんだろヒヤコ。何もねえなら何とでもなる。商人の腕次第でな。かっけえじゃんそれ。だろ、パクっていいぞ。いや、いい、パクるのはかっこ悪い。欲しいもんは買うぜ、商人だからな。やるな息子、よく言いやがった。でな、でな、俺だったらここ全部みんなで分ける。で、みんなで住む。なっそりゃいいな、みんなハッピーじゃねえか。だろ？だが、商売も忘れてはいけないぞ。この荒野は私たちが土地主から買った財産だ。誰かへ分けるなら対価を得ねばな、パルテティオ。ロックのおやっさん、まあ固いこと言うなよ。この一帯で銀が取れるって噂を聞きつけてな、俺とロックで金を出し合ってここの権利を買ったのよ。そういうことだ。ここじゃ石ころみたく銀が掘れるらしいぜ。出てる場合じゃないぞ。お前も商人の端くれだろ。このリーフで銀を買い取ってこい。俺が行くのか。商人の目利きは知識と経験で決まる。何事も実践が大切なのだ。わかった、銀を買ってくるぜ。ああ、お前の商人の腕見せてこい。
ようパルテティオ、銀は買い取れたか。持ってきたぜ。ほらこれだろ。どれ、見せてみろ。ほう、見事な代物だぜ。それに無駄な金も使わなかったみてえだな。さすがはパップの息子、大した商人の腕だ。へへ、任せとけ。こりゃしこたま稼げるぞ、パルテティオ。しこたま、わあ。うちは家が酔っ払ってこの事業にかけたんだからよ。だが、有望な賭けだ、パップ。世界中で共通硬貨の銀製リーフが流通し始めている。これからは銀の時代が来る。間違いなくね。ああ、稼ぎまくろうぜ、ロック。よっしゃ、明日から銀を掘りまくんぞ。お、やったろうぜ、親父。ここはでかくなるぜ。今日の取れたて、混じりっけなしの縄文だ。噂を聞き、遠くからここの銀を買いに来たが、君のような鬼さんが品質を保証できるのかね。見くびりなさんな。これでも商人8年目よ。銀の良し悪しってのは純度で決まれ。見てくれよ、この濁りのない綺麗な色と艶を。ダドリー王の冠にも使われてる一級品だぜ。おお。さあ1万リーフからだ。景気よく行こうぜ。40万リーフ。80万。160万。180万リーフ。ほい、来た。ねえか、ねえな。180万リーフで決まりだ。ありがとうさん。さあ持ってってくれ。後悔させねえぜ。確かに上質な銀だな。この銀鉱山は彼らが一から切り開いたそうだ。たった8年で大陸有数の銀の名産地となった。あの二代目、いい腕だ。目利きも上等だが、人の心をつかむのがうまい。あれはいい商人になるぞ。まだ16だとか、恐ろしいな。さあ次の銀いっちゃうぜ。
おじい、今日も売れたぜ。よっしゃ、さすが俺の息子だ。でかくなったな、この町もよ。何言ってんだ、まだまだこっからだろ。ああ、この町はまだでかくなる。銀をもっと掘りまくって稼ぎまくってやる。で、町のみんなにいい思いをさせてやるんだ。おお、いいな、やったろうぜ親父。バルテティオ兄貴。大変です、ギャングどもがまた鉱山に。来やがったか。よし、先に行ってろ、俺もすぐ行く。鉱山を守るのはいいが、喧嘩をほどほどにしとけ。できねえ相談だな、親父。こっちも人手を集めていくぜ。しこたまな。おい、あんまり派手なこと。たく、行っちまいやがった。しっかり働いてもらうぜ。かかってきな。お疲れさん。よし、準備は良さそうだな、お前ら。兄貴こそ準備万端みたいっすね。おう、ギャングどもには頭に来てるからな。奴ら、ここが潤うと金の匂いを嗅ぎつけやがって。みんなで稼いだもんを奪うワルに遠慮なんていらねえ。
おう、そうだそうだ、やっちまおうぜ兄貴。お前は新顔だな。頼りにさせてもらうぜ。これ取っときな、よろしくな。お、出たぞ兄貴のお配りが。出会う他人にコインを配る男、パルテティオ兄貴。なーに言ってんだ、世の中助け合いだろうが。へへ、荒馬にも情けか。商売も喧嘩も敵なし、ついた名が荒馬の商人。ま、金払いはいいんだけど。そこ、ごちゃごちゃうるせえぞ。仲間割れか、二代目。来たな、ギフ。ご心配なく。金をよこせよ。ずいぶん儲かってるんだろう。みんなちゃんと働いてっからな。対価をもらってるだけだ。だが、それを横取りしたがるてめえらは許さねえ。ちゃんと働きな。結構気持ちいいぜ。そうだそうだ、ちゃんと働きやがれ。チッ、労働者どもが。お前ら手加減はいらん。何事も奪ったもん勝ちだ。にゃろ、開き直りやがった。いいかお前ら、こっちも気合い入れてくぞ。いい仕事したやつには特別手当も出す。さすが兄貴、太っ腹。おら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 。よう、いらっしゃい。行くぜ。しっかり働いてもらうぜ。こっからだ。幸運の矢、手加減できねえぜ。行くぜ。いいもんは分け合わねえとな。どんなもんや。くそ、お前ただで済むと思うなよ。ああ、いかにもなこと言うじゃねえか。チッ、おい、行くぞ。へっ、おととい来やがるってんだ。やりましたね、兄貴。ああ、快勝だ。お前らよくやってくれたな。ささ、祝勝会と行きましょうよ。よし、みんなでパーッとやるか。やったぜ、兄貴のおごりで飯が食える。ひゅー、さすが俺らの兄貴、太っ腹。あ、俺はおごりだなんて一言も。さ、兄貴、早く。お、おいっては。なんだと？耳がいかれちまった。もっぺん言ってくれ、ロック。うん。私はこの町を去る。冗談きついぜ、相棒。
俺らが一から始めて、ここは大陸有数の銀鉱山になった。さらにでかくなるって時に、なぜだ。商売とは荒海だ。波がたゆたい、潮が満ち引く。この町には確かに大きな波が訪れた。だが、時代は変わるものだ、パップ。一緒にやってきた町の奴らはどうなる？一つ忠告しておこう。8年前、我らが交わしたこの土地の契約、あの契約には重大な問題がある。何？いずれ、いやでもわかるさ。おい、待てよ、相棒。潮時だ。じゃあな、パップ。へえ、ちょっと食いすぎたな。この町はもっとでかくなるんだ、みんなと一緒に。ロックのおやっさん、おやっさん、もうお帰りかい？うん、パルテティオ、ちょっと話をしないか。パルテティオ、私がこの町を去る。え？はっきり言おう、銀鉱山は時期廃れる。銀は世界中で掘られ、価値が薄らいでいく運命だ。私はこの商売を見切り、東大陸へ行くのだ。ちょっと、待ってくれよ、おやっさん。東は進んでいるぞ。有望な商品に満ちている。蒸気機関を知っているかね？蒸気の力でかつてない力を得る画期的な商売だ。これからは蒸気の時代が来る、間違いなくね。鏡を見てみろ、目が輝いているぞ。君も根っからの商人だ。興奮しないはずがない。そりゃどうも。パルテティオ、君が欲しい。その詳細、行動力、人望。君ほどの逸材はそういない。世界中を見てきた私が保証する。この町を捨て、新たな商売を共に始めないか。我らで巨万の富を稼ごう、パルテティオ。おやつさんはいつでも何歩か先を見てんな。あんたは俺の憧れの商人だ。でも俺は行かねえ。俺はまだこの町の奴らと一緒に商売してんだ。悪い、おやさん。パルテティオ、君の目はそうは言っていないぞ。外の世界を見つめている。まだ見ぬ正気に心を躍らせて。
君の才能がこの町と共に廃れていくとはな。さらばだ、パルテティオ。おやっさん。ほらよ、できたぜ親父。俺特製肉野菜炒めだ。おお、たまらん匂い。待てパルテティオ、肉がねえ。肉がねえ肉野菜炒めがあるか、このひよっこ。しゃあねえだろ、肉はお高いんだよ。名前だけでも腹いっぱいになろうぜ、ね。しょっぱくなったもんだぜ。銀を掘ったってもう俺たちに入る金は残飯程度だ。はじめの契約書、あれがそもそもの過ちだった。土地主はいつでも土地を買い戻すことができる。小さく書かれた文言を俺が見落としたのがまずかった。土地主はしばらく俺らをせっせと働かせ、銀が売れると見るや町丸ごとお買い上げしやがった。それ以来銀を掘っても利益は土地主に吸われちまう。おまけに無理がたたって俺はこのざまだ。俺のも食っとけ。体力が資本だろうが商人はよ。ひよっこめ、かっこつけなって。薬が切れちまってる。待ってろ親父、今薬買ってくっから。すまねえパルテティオ、お前をこんな町に縛りつけちまって。ありがとうさん。お前ら
よう、元気かよ。兄貴、仕事はねえかい？もう何日も仕事がなくて、ろくに飯も食ってねえ。この町にはもう何もなくなっちまった。うちなんか、このパン一切れでしばらく死のかなきゃ。なあ、兄貴、仕事くれよ、仕事。すまねえ、雇ってやりてえが、その金がねえ。銀鉱山のやりくりがきつくてな、土地主とやらが厳しくてよ。そんな、俺たちはどうすりゃ。ハリー返せ、それは俺のパンだ。うるせえ、よこせよ。俺にだって家族がいるんだ。やめとけよ。俺のパンをやる。少ねえけど、お前らで分けろ。パルテティオ兄貴。ちくしょう。すまねえ。ハリー、ニッキー。こんな思いさせてよ。俺がもっとちゃんと面倒見てやれたら。知らなかったぜ、こんな辛いもんなんだな、貧しいってよ。すまなかった。仕事は俺らでなんとかする。あんたは何も悪くねえ。ダセえやつだ、泣いてやがる。そんなもんより金をひねり出せよ、二代目。ギフ、来やがったな。土地主の下につきやがってちゃっかりしてんな。人生で大事なのは誰の下につくかさ。16年前の契約書忘れてねえよな。商人ならわかるだろ、この紙の力がよ。で、何しに来たんだよ。土地主様からの伝言だ。銀の利益の徴収を増やすってな。近頃は各地で銀が取れ、価値が下がってきた。土地主様も苦渋のご選択ってわけさ。冗談じゃねえ、これ以上取られてたまるか。ああ、今でさえギリギリだってのによ。逆らうのか。立場分かってるかガキ。お前は絞られる側だぞ。俺のレモンに過ぎねえ分際で生きがってんなよ。てめえ今のお前らにはレモンも貴重か。いいか、二代目、次からはもっと金を納めろよ。兄貴。
親父、帰ったぜ。どうした？辛気くせえ顔しやがって。ちょっと。パルテティオ、何に悩んでるのか知らねえがよ。結局、お前のやりたいようにするのが一番じゃねえのか。何もしなけりゃ負けることはねえ。だが、勝つこともねえ。よし、決めた。ちょっと行ってくるわ。親父、ありがとさん。いい顔できんじゃねえかよ。もう終わりだ。この町は何も残さず絞られちまうんだ。お前ら仕事欲しがってたな。くれてやるぜ。あいつらをぶっ潰す。兄貴、鉱山の所有権を失ってから俺もずっと我慢してきたが、よーく分かった。土地主たちは自分らが超えることしか考えてねえってな。俺らや町がどうなろうが、奴らにはどうでもいいってことさ。だから取り戻すんだ、俺たちの町をな。やりましょう、兄貴。俺たちでこの町を取り返しましょう。ありがとさん、お前ら。そうと決まったら向かおうぜ、義父の屋敷によ。おう。上がってきな、幸運の矢。行くぜ。おめえ。かかってきな。行くぜ。幸運の矢。おれおれ。よっしゃ。どっかしら。かかってきな。分け合わねえとな。
しゃかかってきな。よっしゃやってやるぜ幸運の矢。お疲れさん。かかってきな。こっからだ。行くぜ。かかって。いいもんは分け合わねえとな。こっからだ。行くぞ。おととい来な。かかってきな。ふっ。よっしゃ。かかってきな。どっかしゃ。こっからだ。幸運の矢。おらおら。よっしゃ。ケチケチすんなよ。いかっかかってきな。まいろ。いくぜ。いいもんは分け合わねえとな。かかってきな。幸運の矢。よっしゃ。おっ。おめえ。かかってきな。ふっ。よっしゃ。ひっ。こっ。ふっ。いくぜ。ひっ。かかってきな。おととい来な。
あの二代目の間抜け面、見物だったぜ。まったくでしたね、ギフさん。邪魔するぜ、ギフ。おお、二代目よ。感心するぞ。早速金を届けに来たのか。まあ、そんなとこ。うちの銀で作ったコインだ。取っときな。たったの一リーフ。貴様、なめとんのか。てめえこそなめんなよ。その一リーフをよ。どんな大金だって、そいつが積もってできる。一リーフを笑うやつは嫌われるぜ。金にも人にもな。ふくだらねえ。俺らは決めた。お前らから町を取り戻すってな。田舎の土産流商人が親父と同じか。何？土地主はいつでも土地を買い戻すことができる。そんな文言、初めは契約書に書かれてなかった。後から土地主様が書き足したのさ、こっそりとな。馬鹿正直な親父さんは気づかなかったがな。おかげでこっちは丸儲けだぜ。鉱山も労働者も手に入れてな。てめえら汚ねえな。マジでよ、私を騙して全部奪いやがって。そういうもんさ、世の中。賢いやつがいい思いをするようにできてんだよ。切れたぜ。完璧にな。死ね、ギフ。俺らの町を取り返すぜ、その汚ねえ手からな。ギフ、行くぜ。おめえ。かかってきな。ふっ、行くぜ。
ぜ。幸運の矢。見つけるぜ。よっしゃ。幸運の矢。こっからだ。行くぜ。こっからだ。マジか。使っとくぜ。行くぜ。ヒフ。かかってきた。行くぜ。かかってきな。こっからだ。行くぜ。やってやるぜ。絞り取ってやる。かかってきな。きな。このレモンだよ。くそ。どっかしら。うらい。くな。マジか。どっかしら。行くぜ。おっ、キフ。よっしゃ。幸運の矢。かかってきな。どっかしら。こっからだ。ケチケチすんなよ。絞り取ってやる。かかって行くぜ。ほらほら、どうしたよ。分際で邪魔かけさせやがって。てめえら何をボサッとしてやがる。さっさとこいつを片付けねえか。今さら部下に懇願か。いいぜ、全員まとめてかかってきはれ。こっからだ。おっ、ほっ、よっしゃ。こっ、くぬ。絞り取ってやる。かかってきな。よし、どかんじゃ。キフ。かっこ。うらい。こっからだ。幸運の矢。行くぜ。お疲れさん。さあ、覚悟はいいか。待て、命は勘弁してくれ。金ならたんまりある。ほら。俺らが稼いだ金、こんなに隠してたのか。これだけありゃ町を立て直せるぜ。悪く思うな。俺らは命令されただけだ。そうかい。じゃあとっとと土地主を出しな。できるか。あの方は誰にも会われねえ。そういや、土地の契約も手紙でしたって聞いたな。俺も親父も会ったことはねえ。何者だ、土地主は。言えるか。言ったらただでは済まん。あ、そう。
言わなくてもただじゃ済まねえけど。大富豪ロックブリリアント様だ。な、に、ロックのおやつさんが、なんで。すべては小作だったのさ、あのお方のな。嘘だ、なんかの間違いだ。きっとなことするわけがねえ。あのおやつさんが。いつぶりかしらね、お店にこんなに商品が並ぶなんて。町に活気が戻ってきたな。ほら新入り、とっとと運ばねえか。ただいま。これまでの借りの分もしっかり働いてもらうぞ。これは二代目失礼しやすか。親父、もう大丈夫なのかよ。ああ、おかげでな、まだくたばってらんねえ。生に奪われた大金を分配して町もまた潤ってきたとこだ。だな。あ、そういや、資材の手配済ませておいたぜ。もう気が利くじゃねえか。なあ、パルテティオ、ちょっと話さねえか。なんだよ、話してるじゃねえか。この土地に来てからもう16年か。何もねえとこから始めて大きくなったり小さくなったり。ああ、いろいろあった。親父、ロックの親父さんは。ロックのことは俺は知らん。俺らを見捨てた男だ。面も見たくねえ。お前は前を向いてろ。未来があるんだ。この町には収まらねえ。もっとでかい未来がな。親父、この町はもう心配ねえ。お前がいなくたってな。兄貴、パルテティオ兄貴。兄貴、お前はこんな小さな町に収まる器じゃねえ。だからとっととどっか行っちまえ。俺はこの町でずっと育った。でも外の世界への興味は正直ずっとあった。ロックのおやっさんが行っちまったあの日から。ここにとどまったことは一遍も後悔してねえ。
思い知った。貧しいってことの辛さをな。兄貴。ここはなんとか良くなったけど、きっとまだどっかに貧しい思いをしてる奴がいる。そいつらを救ってやりてえんだ。俺の腕でさ。商売は儲けるだけじゃねえ。その理由が肝心だ。よく言いやがった、息子よ。親父。お前はもうひよっこじゃねえ。一発の商人だ。この町を大きくしたみてえに、貧しい奴らを救ってこい。サンデロックに見せつけてやれ。今のそのお前の姿をな。とっとと行け、パルテティオ。町は俺らに任せろ。ああ、俺らが絶対守ります。心配しないでくれ、兄貴。兄貴、お達者で。おめえら信じるぜ、みんながそう言うならな。俺、行ってくるわ。世界中の貧しい奴らを救ってくんぜ。これからよろしく頼むぜ。